むさぼりの気持ちを持つお前の命はあと3日しかなく、その後ガキ道に落ちるだろうとガキに忠告されます。すいません、今のはガキさん。今のはガキです。今のは、はい、そうなんだ。すごいなんか急になんかごめんなさい、入っちゃってたからじゃあ続きますね。明日の朝、無数のガキとバラモンにそれぞれ一升の恩食、あれですね、食べ物ですねを伏せし、ごめんなさい、はい、そのガキの、ガキのままちょっと説明をしてくれましたよね。ちょっとね、ちょっと仏教用語入っちゃったから